Yan, yung sardinas dito. Ito ako bumibili. Sardines. Ligo. Mas mura dito kaysa sa Asian store. Yan. Sardines. Ito. Koれか。あれ持ってて。ほら、やっぱいるでしょ。いるね。あそこ取ってください。本当？Yan. Ito ibang hindi ko ba natikman to. これ面白いよ。これ食べたことない。オリーブエクストラバージンオイル。オリーブオイル。ね。アンチョビあるよ、ほら。アンチョビいっぱいあるよ。これでかいやつだな。そんなことないよ。いつも買ってるこれ。そうそう。うん。いっぱい。あ、また違うそれ。また違うそれ。それも美味しい。Ito na naman to. Oh, 違うバージョン。サバ。これ知らない。カバ。サバでしょ。これだけ知ってる。フィリピンの。リゴサーディンス。これはどんだけ？パスタ買うよ、パスタ。パスタこっちだ、こっち。こっちじゃないの？こっちだよ。そこにもある。これだよ。レンギネ。レンギネでしょ。ペットチーネ。今日あれするから、ブロッコリーパスタ。どっちがいい？リングイネ。レンギネがいい。ペットチーニ。うん、買って。これ2つ。リングイネ2つ。なんかちょっと外に安いのがあるから見て。いいよ、見てて。